ありがとうございます。そうですね、やはりこういうやり方、その誰でも裁判を起こす権利はありますけれども、私よりも、ほぼ多くの人が見て社会的影響力があってテレビバンバン出てる人が、弱小政党の国会議員の私を、口封じで訴えてきたと私は思ってますので、不当だと思っています。で、まだ私はこのように裁判を、自分なりに、自分が思う体制をとって望めることができて、本当に恵まれた方だと思っています。もう問題なのは、その方々、橋本さんのような方々が市民の方に対して嫌がらせで、私にこれをやることを通じてそのいらんことを言うなよみたいな空気を振りまいていったり、でこれはまた、メディアの方にももしかしたら悪影響があるかもしれません。このようなやり方をされるということだから、だからそういう部分が本当に許せないなっていうふうに思います。幸い私はその自分の思うベストを今のところ尽くせていますので、これは私の使命であろうというふうに思うんですね。みんなが萎縮しないように、だから自分も最大限慎重にやって、この裁判を絶対に負けないように、橋本徹さんにこんなことやったらあかんねんでっていうことが伝わるような裁判に自分なりに努力したいなと思ってます。二度とこんなことをやるなよっていうことは、その自分のこの裁判を通じて、メッセージになればいいなっていうふうに思います。